仕事帰りなどでもワクチン接種が受けられるように、神戸市は今日から夜間の接種を始めました。神戸市役所で今日始まった夜間接種は、新型コロナのワクチン接種について事前アンケートで20代などに夜間を希望する声が多かったこともあり、平日の午後6時から9時に行われるものです。神戸市では現在40歳以上や基礎疾患がある人のほか、高齢者施設や学校園で働く人などを優先接種の対象としています。便利ですね、はい、特に、ね、仕事終わってからできるとかっていうのもありますし、仕事を済ましてちょっと早退してきました。仕事帰りに来れたらやっぱり便利ですよね。確かに今日からですね、夜間接種を開始させていただきました。場所は非常にいいんですけれども、お一人でも多く知っていただく、まあ、そういう意味で広報ですね、していくということを特に、まあ、気をつけました。神戸市役所での夜間接種は今月の予約はほぼいっぱいとなっています。以上、ニュースをお伝えしました。